思わずキュンとしちゃう。動物の可愛い雑学5000。ウサギは嬉しいとジャンプしながらくるくる回っちゃうんです。この動きブレイクダンスみたいでめっちゃ可愛い。犬は大好きな人の匂いを嗅ぐと安心して落ち着くんです。だから飼い主の服の上で寝ちゃうことも。ペンギンは一度カップルになると一生その相手と過ごすんです。まさに運命の恋。ラッコは流されないように寝るときに仲間と手をつなぐんです。可愛すぎる。猫は飼い主のことを親だと思っていて子猫の気分で甘えちゃうんです。だからゴロゴロ鳴らしてスリスリしてくるんですね。動物たちの可愛すぎる秘密、キュンとした。他にもいろんな雑学を紹介するよ。チャンネル登録高評価よろしくね。